コレステロールの話の第13回はですね、ちょっと暗い 話題でですね、しかし私たちが、勇気を持ってみなければならないもので、最初にシートに貼ったものを読んでですね、そして少し解説を加えたいと思うんですが、コレステロールの基準を決めるときにですね、一度は1999年に240、コレステロールの値240って言いますと、今と比べれば随分高いんで、ちょっと変に思うでしょうけども、240への改定の直前まで行ったが、日本動脈硬化学会内の改定反対派の主張をする220がすでに定着しており、変更すれば医療現場に混乱が起きるという意見が通り見送られた。240を採用すると患者数が半減するため、病院経営の危機を招くとしての判断が働いたのではないかとする見方があると。かなり衝撃的ですよね。今の基準は、メタボの基準は140から199、つまり140から200なんですね。で、この当時は、220。で、実はですね、240っていう基準が昔あったんですけども、病気が少ないんですよ。病気が少ないっていうか、コレステロールの上限を240に決めますとね、コレステロールが多いっていう患者さんがほとんどいないんですよ。日本人がみんな患者さんじゃなくなっちゃうんですね。そうしますと、コレステロールを下げる薬が売れないんですよ。それから病院も通いませんからね。基準は低い方がいいんですよ。今200になってますからね。上が199っていうか。だからお医者さんは、200を超した人は、また来てくださいね。検査もしましょうね。薬もこれ飲んでくださいっていうわけですから、通院、診断の費用と、検査の費用と薬の費用をもらえるんですね。だから病院経営が安定するわけです。ところが、基準を正しい基準、つまり240、本当は260から280ぐらいがいいんですが、そういう正しい基準、つまり日本人が最も健康であるような基準に設定するとですね、日本人のほとんどはコレステロールが少ないんで、コレステロールの患者っていないんですよ。そうすると動脈硬化学会がものすごく困るっていうかですね、お医者さんが困るわけですね。ですから患者さんがいなくなると困るので、患者さんがいるところに設定してくれ。つまりですね、普通の病気っていうのはインフルエンザにかかって熱が高いとか、お腹が痛いとか、大きな病気にかかって手術しなきゃなんないっていうことが病気なんですけども。血圧、高血圧とかですね、高コレステロールっていう一連のものは、つまりそのメタボといって騒いだ生活習慣病っていうのは病気じゃないんですよ。習慣性、えー、しゅ、あの生活習慣病とつけたり、高血圧病とつけたり、脂質異常症とつけたりしてるだけで、全部病気ではなくて、基準によって患者さんが増えるっていう、病人が増えるっていう、一番極端には高血圧ですね。血圧の基準を130にしたことによって7600万人ですよ、今患者が。国民が1万2400万人ですからね。国民の60%が病気なんですよ。そんなことってあるの？と街に出てみたらね、街の人の60%が病気だなんて、そんなことはないんですけど、しかしその代わりに血圧硬化剤が1兆円売れるんですね。このコレステロールも同じですね。スタチンが売れに売れて、副作用でみんなが苦しむということになってるわけですね。なんでそんなに患者が増えるの？いや、病院経営が危ないからって言うんですね。ただ、このことはですね、世の中ですから、こういうことってあるんですよ。あるんで、このことを防ぐために何があると思いますか？ということになりますとね、それが NHK なんですよ。私たちが受信料を払って、薬屋さんとか、お医者さんの圧力に屈せずに、あくまでも受信者のために、事実を報道してくれるという NHK が機能していればですね、この話は NHK はとっくの昔に知ってるんですよ。もちろん、取材してますから。NHK って膨大な人がいるんですよ。膨大な人間が取材してるので、あれだけ受信料がかかるんですよね。人がものすごくいるんです。その人たちは、今どういう状態にあるかっていうと、お医者さんのところに行って、医者係がいますからね。それが取材して、いや、誰か、必ず言うんですよ、これは。誰かが言うんです。いやー、この前のね、コレステロールの設定学会では、動脈硬化学会の改定反対派が暴れてね、結局、どうしても基準を下げると患者さんの数が減って、お金が入らないっていうんで反対されちゃったよって、こう言うんですよ。
知ってるんですよ。それが取材ですからね。取材というのはそういうことが分かるための取材ですね。公的な発表だけをやってたら NHK を僕らは受信料払う必要ないんですよ。民法はやっぱりね、これ難しいんです。医師会もあるし、薬屋さんもあるし、広告料金が勝負ですからね。だからこそ NHK というのがあるんですよね。その NHK が報道しないということになりますとね。これは本当ってことはガサネタってことになるんですね。だけどこれはもう本当なんですよ。まあ原子力の中身は私よく知ってますけどね。環境問題とか、そういうのは私、事実を目の前で見てますから。この前言ったように、リサイクルやるときですね、ある東大の有名な先生でリサイクルを指導した先生が私にこう言いましたね。まあ、みんなも知ってますよ、これ。新聞記者も知ってますが。リサイクルなんてどうせ大したことないが、やった方がいいよ。なぜかって言ったら、老人と女が暇なんだから、暇つぶしにいいよって言ったんですよ。本当なんですよ。それから、慶応大学の先生がね、今度リサイクル推進してた慶応大学の先生が、これ朝日新聞市場に載ってますので、その朝日新聞僕取ってありますので、これはまあ証拠があるんですが、みんながこう、豊かな生活をしてね、物を買ってゴミが増えたんだから、ね、それを減らすためにはみんなが苦しまなきゃいけない。だから分別して、それを出させて苦しませるんだと。うんと苦しめばいいって言ってました。朝日新聞の紙面には、うんと苦しめばいい。ね。だってそんなことないんですよ。ゴミは焼却すればいいんで、分別すれば余計に資源を使うんですから、もともと間違ってるわけですよ。だけれども、私の専門で私が知ってる範囲でもですね、老人と女は暇だからリサイクルでもさしときゃいいとかですね。それから使ったのは庶民なんだからうんと苦しんだらいいとかですね。地球温暖化では私に先生どうせ温暖化はしないとみんな思ってるんですよ。だけどもそうしといた方がお金が来るからいいじゃないですか。これ全部私が直接聞いた話ですからね。ですからそういうことは取材すれば必ず分かってるんです。それをやっぱり示して本当に受信者のために報道してくれる NHK がいるから僕らは NHK に払ってるんですよ。ですけど NHK は絶対に報道しません。なぜ絶対に報道しないかっていうと、差し障ることは報道しないからです。私たちが知りたいのは差し障ることであって、差し障らないことを知りたいと思ってるわけじゃないんですよ。差し障らないことだったらね、コマーシャルを見たり、政府発表を見たり、民法を見たりしたらわかるんですから。しかし政府発表でも、民法でも、コマーシャルでもわからないこと。それを知るために、わざわざそれとは全く別に、税金のようにして NHK に払ってるのはそれなんです。私が NHK に厳しいのはそのことを言ってるんですね。こういうこともわからないんだと。NHK がいる限りこういうこともわからないんだと。私たちは何のために受信料払ってるかわからないと、こう言ってるわけですね。